ベタン、シャオミ14ウルトラについて紹介したじゃん。そうね。思ったけど、14ウルトラはやっぱ高いよって感じる人もいるし、そもそも14ウルトラほどの機能いらない人いるんじゃない？それもそうだね。基本的にシャオミ14ウルトラに関しては本気のファンのために出すこととなった特別枠みたいな扱いだから、普通の人でそれを欲しいと思える人はあまりいないよね。なんかこう普通の端末ってないの？実はエントリーミドル向けのレドミーシリーズからレドミーノート13プロ、そしてプロプラスが同時に発表されたの。なんか最高じゃん。カメラは光学式手ブレ補正対応の2億画素のメインカメラに、800万画素の超広角カメラ、200万画のマクロカメラのトリプルで、メインにはフラグシップレベルの7枚レンズと超低反射光学コーティングF1.65 大口径と 2.24 マイクロメートルの最大ピクセルサイズにより、グレアとゴーストの効果的な軽減、光の取り込みと感度の大幅向上し、夜景でも鮮明度の高い画像処理を実現しているの。これでも最高じゃん。さらにディスプレイに関しては 6.7 インチ高精細クリスタルレス有機 EL ディスプレイを搭載しており、 120Hz の高リフレッシュレート対応なので、鮮やかかつ滑らかなディスプレイとなっているの。ディスプレイとしては十分レベルなのだ。さらにパノラマサウンドをサポートするデュアルスピーカーも搭載されており、高精細ディスプレイとの組み合わせでいつでもどこでも没入感のある音響映像エンターテインメントを楽しむことができるの。なかなかやるね。さらにほぼベゼルなしで、薄型ボディのスタイリッシュなデザインで、 IP54 の防滴仕様で水による偶発的な作動を防ぐウェットタッチテクノロジーにも対応。そしてコーニングゴリラガラスビクタスにより、落下や引っかき傷への耐性を強化、また衝撃吸収層と PCB の厚さの改善、フレームコーナーの強化や内側のアルミニウム複合材の採用により堅牢性も確保されているの。なかなか力強いよね。パフォーマンスに関してもクアルコムスナップドラゴン 7S Gen 2を搭載、そして 8GB メモリと 256GB ストレージ、 8GB メモリ拡張機能により日常使用でもシームレスに楽しむことができるの。これもなかなかいいね。そして 5100mAh のバッテリーを搭載、 67W ターボチャージにも対応し、さらにスマートチャージングエンジン搭載で長時間でも安心して使用することができるの。賢いね。その他機能においては、心拍数モニタリング対応の画面内指紋認証、 NFC、お財布携帯、 3.5mm ヘッドホンジャックにも対応しており、誰もが使いやすいスマートフォンに仕上がっているの。めっちゃいいじゃん。一応 KDDI 限定の販売とはなるけど、 au では一括で 41,800円、 UQ モバイルでは一括で 19,800円と、キャリアモデルながらもお安く買える値段となっているの。さすがシャオミ。これでも十分スペックだけど、実はプロプラスというこれまた最強コスパを誇るモデルがあるの。それもいいね。